とずつだよ。あ、鼻息がほら。あれ？早い早い。早いよ。早い早い早い。早い。違う人にあげようよ。違う子はダメなんですか？あ、そうなんだ。早っ。早っ。すごいな。動いている間は危ないので、手すりから両手を離したり立ち上がったりしないようにお願いします。それではカルーセルウォーターリリースタートです。大間さんたちと一緒に優雅な時間をお楽しみください。